オープニングトレーラーのトワイスが元のトワイス、そして MV 本編のトワイスが新たに生まれ変わったトワイスとして表現、トワイスが、日本フィフスアルバム、ダイブ、7月17日発売より表題曲、ダイブ、の MV を公開した。ダイブは水がテーマとなっており、日本デビュー7周年を迎え、たくさんの夢を叶えてきたトワイスが、ここからまたさらなる進化を見せるため、 新たなステージにダイブ飛び込むするをコンセプトに制作された自信作。公開された MV でも水の世界で優雅に踊るトワイスの美しく可愛らしい姿が詰め込まれている。セットの中には女神のようなトワイスらしい神秘的な花々が登場。事前に公開されていたオープニングトレーラーのトワイスが元のトワイス、そして MV 本編のトワイスが新たに生まれ変わったトワイスとして表現されており。 トレーラーとのつながりにも注目だ。なお、トワイスは7月13日14日に大阪ヤンマースタジアム長居、7月20日21日に東京、ミのモトスタジアム、7月27日28日に神奈川、日産スタジアムにて、トワイス 5TH ワールドツアー一重引用フレディトゥービー一重引用譜インジャパンスペシャルを開催。初めて日産スタジアムで公演を行う海外女性アーティストとして、 偉業を成し遂げる。トワイスが日本デビュー7周年を迎える2024年にリリースする自身5枚目の日本、オリジナルアルバム、ダイブのミュージックビデオを公開した。今回リリースされる本作は、水をテーマにした作品となっており、日本デビュー7周年を迎え、たくさんの夢を叶えてきたトワイスがここからまたさらなる進化を見せるため、新たなステージにダイブ飛び込むするをコンセプトに制作された自身作。 公開されたミュージックビデオでも水の世界で優雅に踊るトワイスの美しく可愛らしい姿が盛りだくさんに詰め込まれているセットの中には女神のようなトワイスらしい神秘的な花々が登場事前に公開されているオープニングトレーラーのトワイスが元のトワイスそしてミュージックビデオ本編のトワイスが新たに生まれ変わったトワイスとして表現されておりトレーラーとのつながりにも注目だ 見ている私たちが映像の中の世界に思わず引き込まれてしまうようなトワイスの魅力がたくさん詰まっている今回のミュージックビデオをぜひ見ていただきたい。また、トワイスは今年の7月に大阪ヤンマースタジアム長い7月13日、7月14日、東京ミノモトスタジアム7月20日、7月21日、神奈川日産スタジアム7月27日、7月28日にて、 トワイス 5th ワールドツアー一重引用フレディートゥービー一重引用フインジャパンスペシャルを開催する。トワイスは本公演で初めて日産スタジアムで公演を行う海外女性アーティストとして偉業を成し遂げる。圧倒的な存在感と唯一無二のアーティストとして君臨するトワイスからマス踊り締めが話せない。